はいどうもさっくんです。今回はこちらです。これ中古で買いましたキハ58の延長ゲージでございます。ついに延長ゲージで同形式の増車を行いました。いやーこの貨物とかね、このそういう貨車とかは全然増車していってもね、どんどん楽しみ増えるなと思うんですけども、なんと電車機動車で編成にする車両で初めて増車を行いました。パッカーンと、もうさあ見ていきましょうとかいう、もう暇もそれも惜しいんで、もう何も言わずにパッカーンと開けてしまう。押しちゃった。はい、こういう感じになっております。もうインレターも全く未使用です。これはすごい。もう封も開いてない。ここの封すら開いてない。これも開いてない。お、すごい。いや、パカって開けて見せてもらった瞬間、これは買いやなと。中古やのに、こんな綺麗な商品。いや、ほぼ新品でしょみたいな感じで。もう即決しました。いや、いいですね。パーツは、これある程度ついてるものの、この辺。この行き先の、急行とか普通とか、その辺のやつとか、この先も開けてなかったインベータとかね。もうその辺何にもついてないですね。このホースぐらいですかね、ついてるのは。で、どちらかに、これ、ボロをつけないといけないですね。まあ、それの、1ギメとかに関しては、ちょっとまた、本をやっていきたいなと思います。で、定員とか、あと、このエンドとか ATS のね、表記。これはもう、そのもともと貼ってますんで、これはまあいいとして、まあ、今度、車番を決めないといけないですね。車番をどうしようか、ちょっと今悩んでるとこではあるんですが、この2両2両で分割併合できる運用ですね。まあこれ国鉄時代にどんな感じのものがあったのか、ちょっとね調べてからねやりたいなと思います。はい、続きまして車番の選定をいたします。これ収録されている車番はこんな感じです。上の2つ調べたんですけども、キハ58、564と597、こちらは、長らく和歌山所属だったみたいです。で、最後の方に亀山とか伊勢、美濃とかね、いろいろ転属した上で、最後余生を伊勢で過ごしたと書いております。間これに貼ります。タンクついてるんで、これがキハ58ですね。まあまあ大丈夫でしょう。歯のところが1個抜けました。まあ大丈夫でしょう、自動とは。次のやつでね、決着つけたいですね、自動とは。いけたいけた。うわ、かっこいい天和か貼れました。次ここなんですけど、これもまたね、両面テープとか使えなくて、またこれを切って、キングテープで固定して、で、こういう風に貼っていくと。いやー、ただのね、なんか豆粒みたいなと思った。はい、ということで箱、大まかなものは終了いたしました。ただしかしね、残念なことに
このキア58の方のこのヘッドライトのレンズがね飛んでってしまってないんですよ。だからこれをちょっと見つけてからの完成報告になると思いますが、今回はもう何をつけたかっていうだけご紹介してね、今回終了とさせていただきます。まあ、パーツのねこの手すり関係はもともとついてたんですけども、この渡り板とかのこの車板ですね、これちょっと位置が抜けてるんですけど、キア28 2319なんですけども、ちょっとこうねつけるのちょっと一苦労なんですよね。だからそれで若干失敗したりとか、インレタ関連は特にねちょっと難しくて、この車板は貼れたんですけど、このね点所属ね、これ点ウイみたいになって点ウイってないねみたいな、で乗務員室とか自動ドアとかちょっとね傾いたりするんですよね。これがなかなか難しくて、ちょっとこの HO ゲージのインレタって結構ね難しいとこあります。以前紹介したあの20系客車のインレタ、あれもそろそろ加工を、進めていかないといけないなっていうところで、先にこの購入していたキア28、キア58の方、先行でやらせていただきました。はい、ということでちょっとね急いでねこの模型の加工を進めていかないといけないということで、ちょっとねあの大雑把になってしまったとこもあるんですけども、一応走行するとこまではできました。ただちょっとライトのレンズがね飛んでいったんで、それだけ捜索してね、今後あの走行シーンとか撮っていきたいなと思います。はい、ということで今回は加藤の HO ゲージキア5828の加工紹介でした。ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録、高評価よろしくお願いします。また Twitter、ブログ、インスタもやってますので、ぜひそちらもご覧ください。